CBN とかダイヤモンドホイールのスツルーイングの方法、必ず砥石は全部抜け切ってから切り込む。こんにちは、研磨屋のアナです。今回は平面検索版の CBN とかダイヤモンドホイール、超トリューって言われているホイールですねのスツルーイングの方法を解説したいと思います。僕がやる解説なのでそれが正解かどうかは分かりませんけども、いつもお話ししている LINE 公式アカウントですねのコメントにどこどこの何々パワーっていうやつのツルーイングの解説動画お願いしますっていう DM いただいたので、前回この後ろのですね円筒検索版でツルーイングをしたよっていう動画をアップしたんですけども、平面検索版の CBN とかダイヤモンドのツルーイングの方法っていうのはアップしたことがないので、うちもやってみようかなっていうことで、今回何々パワーではないですけども、うちは別の会社さん、前回も紹介したリホン砥石さんっていう砥石メーカーさんのツルーイングのやつですねを使っているので、それを使って今回解説したいと思います。よろしくお願いします。ということで、この前も見ていただいたんですけども、このペンギンのマスコットが可愛いこのリホン砥石さんのツルーイングのツールっていうんですかねです。これが平面検索版で、こっちが円筒検索版です。円筒検索版は前回も見ていただいた通りこんな感じで、ここをこれですね、ここがツルーイングするやつで、ここにダイヤモンドホイールとか CBN ホイールをピーピーって削っていくっていう感じになります。で、今回これですね、これが平面検索版のツルーイングのやつで、こんな感じになっています。もう板です。結構重たい。で、こんな感じになってて、リホン砥石さんでいうと XZK2 っていう型番で、これが鉄ですね。鉄で、これがベースの鉄で、これですね、このちょっと色が変わってるところ、ここが CBN とかダイヤをツルーイングするところのやつですね。これを普通に平面検索版のマグネットチャックのテーブルに置いて研磨するだけで簡単にツルーイングができるっていうやつです。解説するよりも実際ちょっと今から平面検索版に置いて使ってみたいと思います。はい、平面検索版に来ました。今ついてるのがこれ CBN のホイールです。はい、電源つけて、でこっちの後ろも一応油砥石かけといて、でこうですね、これをつけます。で磁石をオンにしてですね、ちょっと削るの分かりやすいようにここにちょっとマジック塗っといて、であとはちょっと音ちっちゃいですけど聞こえましたかね。ちょっともう当たってきてます。でこの加工中に用意してもらいたいのがこのホワイトストーンですね。こういうスティック型のやつを用意しておいて、これを水に浸しておかないとダメなので、できたらこの辺のテーブルにちょっと
ちょっと置いといて水に浸しておきます。ホワイトストーンは後で使うんでちょっと後で解説しますね。で切り込み量は1000分の5ミリから100分の1ミリで切り込みます。あんまり切り込みすぎるのもただただボロボロ減っていくだけなので、もうちょっとだけ切り込んでいきます。エントの時にもお話しさせてもらったんですけども、このツルイングのツールを使う時は必ず砥石は全部抜け切ってから切り込む。手前抜け切って切り込んで、奥で抜け切っても切り込むっていう形にしてください。このツルイングのツールですねの砥石がこの中にいてる時に前後を切り替えると、砥石抜け切れてないので全部砥石の面ですかねがツルイングできない可能性があるので、必ず全部砥石が抜け切ってから切り込む。反対側も砥石が抜け切ってから必ず切り込むっていう風にしてください。これは以前 JTEC のグラインディングツールさんに教えてもらったので、この方法をずっとやってます。でこれは本当であればこの砥石軸の回転数が変えられれば本当は一番いいんですけども、砥石軸回転数変えるのは前回紹介したインバーターですね。インバーターを取り付けるか、何かしらの方法で砥石軸の回転数は変えないとダメなので、うちの使ってるシギア正規製の円筒検索版 G40 はインバーターついてるので、回転数結構落とすと確かにツルイングは速い感じはします。ただちっちゃい機械シギア正規製の円筒検索版 G30 はインバーターついてないので、そのままツルイングのツール使ってツルイングするんですけども、そんなに変わらずツルイングができるので、あってもなくてもいいとは思いますけど、砥石軸にインバーターがついてたりとかして回転数変えれる方がよりいいのかなとは思います。はい。で前に言われたんですけども、砥石軸の回転数800回転ぐらいにしたらいいですよって言われて、あなたのとこできませんよねみたいなちょっと嫌味っぽく言われたんですけども、あんまり回転数を落としすぎるとメタルがやられちゃうっていうのを、機械屋さんに言われたので、800回転も落とすともうメタル焼けて全然すぐ交換でもう絶対やったらダメですよって怒られたんですよね。普通にインバーターがついてないよっていう検索版でも特に問題なく、時間はかかっちゃうと思うんですけども問題なくツルイングはできると思います。こんな感じでちょっとさっきみたいなパラパラパラみたいな音もちょっとはマシになってきてそうかなと思います。ちょっと一回見てみます。めっちゃ光ついてるな。ちょっとまだバタバタしてるのか、まだちょっと叩いてるんかなと思ったらもうちょっと研磨する。本当はあんまり切り込まないですね。でもこれぐらいやったらいけるかなと思うんですけども、でもうこれでいいかなと思ったら切り込みしないで、スパークアウトですね。そして音がちょっとこのパラパラという音がちょっとマシになるまでずっとスパークアウトをしていきます。これ初めにもお話ししたみたいにあくまでもこれは僕のやり方なので、他にもっとこういうツルイング方法があるからこっちの方が早いわとか思われる方はそっちをやった方が絶対効率はいいと思います。はい、ということでだいぶ結構5分ぐらいスパークアウトして音がなくなったので確認してみたいと思います。ちょっとメラメラしてるかな。ちょっとメラメラしてる感じですけども、お試しなのでよしとします。はい、でこっから
先ほどちょっとこのツールイング中にこれホワイトストーンここに置いてちょっと水染み込ませてくださいよってお話ししたので、これを今から使います。このツールイングのツールですね、これのままで加工してもいいんですけども、もしかするとこのツールイングした時ってトリウもボンドもこう取ってしまうんですね。ちょっともう僕絵心ないんで申し訳ないですけども、こうやって何これなんかスマイルみたいになってるんですけど、こう砥石ですね、砥石のこう半分として、本来なら大きく描くとこうやってこんな感じでこの丸が CBN のトリウとしてくださいと思ってください。こんな感じでちょっとこう突き出てるんですよね。ただツルイングした時の後ってこんな感じで何もないこうツルツルの状態なんで、トリウもこんな感じでこうちょっと内に入っちゃってる感じなんですよね。でここでこのさっきのホワイトストーンを使って砥石に当ててザーッとすると、トリウをくっつけてるここにボンドですね、ボンドがくっついてるんで、このボンドだけをホワイトストーンでボンドだけを取り除いて、またこのトリウを突き出させるっていう感じになって、削れやすくなるっていう感じなんで、このツルイングツールを使った後は必ずこのホワイトストーンを使ってこのゴシゴシってしてボンドを取ってトリウを突き出すようにします。これも JTEC とグラインディングツールさんに教えていただきました。はい、ということでめっちゃこれいつも怖いんですけども、これはもう本当皆さん気をつけてください。怪我にはめっちゃ危ない。これ砥石回ってる時にやらんとあかんから、本当はやりやすい感じでやってください。本当に危ないので、これではいい方法ないんかな。でこれで今検索液染み込ませたのでこのまま当てます。ほんだら分かりますかね、こうザーって入っていったじゃないですか。このザーって今入っていったんが、このサインがボンドが取れてる証拠なんですよね。本当ならもっとこう入らないんですよ。もっとこう抵抗があってもうツルツルツルっていう感じでこんだけへこまないんですけども、今回うまいことドレッサーできてるんか、ザーッと入っていくんで、これはいいですね。でこの包丁研いだことありますかね。包丁も砥石で研ぐんですけども、このカスですね、これ包丁で言うとちょっと汚い言葉なんですけど、研ぐそ研ぐそって研ぐそって言うんですけども、これをこの検索液でこう洗い流すと、せっかくこのホワイトストーンのもっと細かいやつかな、粘土状みたいになったやつなので、これをここに当てると、この研ぐそ研ぐそもっと名前ないんか2回目やけど、この研ぐそも一緒にこうガッと当てると、よりこの CBN とかダイヤモンドのホイールのボンドが取れてトリウを突き出しやすくなるらしいので、これは補いてこうやっていくんですね。っていう感じで、こうやってザーッといけたので、これでホワイトストーンの使用は終わりです。これが本当先ほどもお話ししたみたいに目安としては、本当今ほとんど力入れてないんですけども、ちょっと当てただけでザーッと入っていくんですよね。そこまでなったらトリウが突き出るっていうサインなので、それよりもすごい抵抗が出て何回ずっと何本押しても入っていかないっていうのはボンドがめっちゃ出てるので、もうそれをこう時間かけてゆっくりこうザーッと入っていくまで根気よくやっていく。あんまり力入れてバーって滑ったら砥石に当たって危ないので、こういう感じになったら OK っていう感じでやってください。で終わったのでスルーイングツールを外しますっていう感じで、ちょっと説明がうまいことできたかどうかわからないですけども、あんな感じで本当テーブルに置いてマグネットオンにして研磨する。でこの研磨目ですねがメラメラになってないかっていうのを確認しながら加工して、終わったら最後ホワイトストーンでボンドを取るっていう感じです。で本当簡単なのでいけると思います。片付ける時はどうなる、油はしたらあかんのかな。錆びないように全部拭いて元に入ってた箱に入れて収納するのがいいかなと思います。
初めにもお話したこのリホン砥石さん、僕が去年2025年の4月13日から、うちの開業10周年の日やったんですけども、その時に行った中国の砥石メーカーさん、もしこのリホン砥石さんの平面検索板用のツールイングツールとか、先ほど見ていただいたこの円筒検索板のツールイングツール、もちろんこの短いやつもあります。これですね、ちょっとだいぶ使い古してますけども、これが短い方、円筒検索板用の短い方で、長い方、もともとがこのサイズですね。なんでこれがあります。で一回このリホン砥石さんのツールイングツール使ってみたいなっていうご要望があれば、うちでも取り寄せして販売することができますので、これ気になる方がいらっしゃいましたら、これとかこの円筒検索板用とか平面検索板用ですね、概要欄に書いてる高山技研の問い合わせページで問い合わせしていただけるか、たまにお電話でも問い合わせしていただいたりとかもするので、お電話でもしていただけると何か提案ができるんじゃないのかなと思います。皆さんも CBN とかダイヤモンドホイールのツールイングに、こういうのを使っているよっていうのがあれば、コメント欄もしくは LINE 公式アカウントの DM でコメントいただけると嬉しいです。この動画が皆さんにとって少しでも役に立つと嬉しいです。ありがとうございました。